チュアルな理想とは、より大きな喜びを望むこと。理想を持つことがどれだけ重要か分かっていても、ほとんどの人はそのために何かを犠牲にすることを恐れます。人が禁欲を実践する際に障害となっているのは恐れです。恐れとは無知から生まれます。